そうやん。ああ、やっちゃった。もう一緒に寝よって約束してたのに。同棲始めるときの約束も破っちゃって。やっぱ。なんで言わないんだよ。もう俺のせいか。言えなかったんだ。ごめん。てるよね。ごめん。約束破っちゃった。私より仕事優先してって言葉に甘えすぎてたわ。それが本意じゃないって分かってたのに。もう俺ほんとダメな彼氏。あーやば、もう一個の約束、今日の可愛いも忘れてたわ。もう我慢しないで催促してよ。あ、じゃないな、忘れてた、俺が悪いんだよ。ごめん、ほんとごめん。そうだな、今日の可愛いは前にもあったけど、迷子になってるお前が可愛かった。ビデオ通話つなげたらさ、泣きそうな顔でトコトコってキョロキョロしてるお前が映ってさ、その顔が可愛くてずっと迷子になってもらおうかなって思ったくらい。で、あの俺を見つけた時の顔ね、可愛すぎて鳥肌立ったわ。なんかわかんないけど。しかもジャンプして両手でブンブン手振るから、もうスマホ落としちゃうし。でもそれに気づかないくらい俺に手振ってんの超可愛かった。その後さ、俺のとこにダッシュしてきたから前髪がパックリ真ん中で割れちゃったんだよね。命つって。そう、一生懸命直してるんだけど全然治らなくて。機嫌悪くなっちゃったよ。何度もさ、俺に前髪大丈夫か聞いてきてさ、そのために大丈夫って言ってるのに大丈夫じゃないもんってめんどくさーって思ったけど。いや嘘嘘、ごめんごめん、拗ねてる。お前も可愛かった、うん、何より俺の前では可愛くしてたいっていう気持ちが嬉しかったよ。まだ褒めるぞ。おにゅうのワンピも似合ってて可愛くて、ピアスも俺がプレゼントしたやつつけてくれてて、アイロンで巻いた髪も新しいリップも、もう全てにおいて完璧で、今日も可愛いの最高レベルにもう到着しておりました。うん。俺にはもったいないっていうかさ、もうほんと、うん、もったいないな。もったいないくらい可愛くて、本当に俺と付き合っていいんかなって思っちゃうよ。俺こんなんだし、そんくらい好き。あ、そうだ、あの、あ、ほっぺにまつげついてたの数えてた時のお前マジで面白かったわ。
ていうか思い出し笑いやもうあって思い出し笑いじゃん。まつげもったいないから、つけまつげ用の接着剤でつけたから元通りじゃないって言い出してさ、だからドラッグストア行くって。いや、結局そのまつげ行方不明なんだけど。そしたらまた 泣きそうになって、まるで俺が泣かしたみたいになってさ、周りからの目線痛かったんだけど、ほんと困る。あの時すっげえ面白くて笑っちゃったけど、お前プリプリしてもんな。そういうさ、自分の気持ちに素直で、感情がコロコロ変わるの面白くて可愛い。まあ、今日もお前にメロメロだった俺。お前が起きてる時にちゃんと言わなきゃいけなかったんだけど、本当ごめん。俺今日だけでもう普通に一つや二つ約束破ってる。俺最低。起きたらいっぱい可愛い可愛いさせて。だし抱きしめて話したくないし、もうトイレだって一緒だよ。ずっと休憩させろ。あれ、お前起きてんのかよ。 いつから起きてた？俺勝手すぎ。今日ほんとごめんね。ごめんな、起こして。もう反省してる。いや、それでいいの。ケーキで許してくれんだったらいくらでも買っちゃうんだけど。じゃあケーキいっぱい買いに行こう。なんならもうでかいホール丸ごとだね。約束破んないよ、もう。絶対破んない。そう言ってくれるなら仕事優先にするけど約束は守る。お前は何よりも大切な存在なの。本当に。っていうかさ、さっき歩がつってたぞ、寝てるとき。いてててて、よいしょ。やっぱ後ろ行く。白目向いてたし。まあ、それも可愛いんだけど。ポカーンって開いた口も白目も、俺全部好き。ぎゅもう眠いっしょ。起こしてごめんな。俺仕事落ち着いた。もう朝になっちゃったよ。ごめんね。